里姉への挑戦、まあ、これまでね、ヒラマサとかマグロとかバスもやったんですけど、割とこう里姉の体力には難しいやつばっかり挑んでたんじゃないかなってね、今思うとちょっとそんな反省がちょっと見つかってきまして、もっとこう得意分野で挑戦した方がいいんじゃないかなって思ったんですよね。で、私ね結構繊細な釣りが結構好きなんで、今回はね、桧原湖でワカサギを挑みたいなと思ってます。対戦相手は平久江弘和。ワカサギ業界じゃねかなり名の知れたテスターさんなんですけど、ちょっとね、私のこう繊細な釣りに対するこう実力っていうのをねちょっと見てて、まあ、全国の里姉ファンの皆さんにねちょっと応援してもらいたいなと、勝つところを見せたいなと思って、明日が楽しみですね。今回は絶対に勝つ。はい、OK です。あらっす、あー勝てるわけないでしょ。何これ、あーやだな明日。ああやだよ。何やこのライト、本当にもう、なんで里姉がこんな、はあ、いつか二人で行きたいね、あなたにも若さぎ。どうも里姉です。ということでね、桧原湖にやってきました。この雪景色、桧原湖って感じですね。ということでね、早速平久江さんがね、桟橋待ってますんで行ってみたいと思います。レッツゴー。平久江さん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。今日はね、はい、VS 里姉ということで、はい、今日ね全力で勝ちに来ましたんで。あ、そうですか。何それ、もっと緊張感持った、なんかこう、いやいやいや、負けちゃうかもとか言ってくださいよ、ね。まあ、勝負事なんでね、はい、見ないと分かりませんけども、はい、今日状況ちょっとどんな感じなんでしょうか。そうですね、だいぶ水温下がったんで、はい、まあ、ワカサギがこうボトムに固まって、ほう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 、まあ、釣りやすくはなってきたんですけど、ちょっと今日風が強そうなんですよ。はいはい、そうみたいですね。でそれでちょっと、釣り方がね、軽い重り使えないとか、まあ、ちょっと制約があるかもしれないので、ほうほうほう、平久江さんもちょっと普段のこう自由な釣りができないような条件がになるかもしれない、うん、ほうほうほう、これはいい話を聞きました、はい、天候がね、私に味方をしているということでね、うん、はい、今日こそは勝つということでよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。おっす、それでは平久江さん、はい、対決の時間です。やりますか。今回ですね、第1ラウンド、第2ラウンド、第3ラウンドと、はい、3部構成で勝負していきたいと思いますが、今回私たちの腕の差をそこだけにしたいと思うので、仕掛け、竿先、穂先ですね、全て一緒になっております。はい、ということでね、条件は一緒なんで違いは腕だけということで、真剣勝負いきましょう。やりましょう。いいですか。いきます。はい、よーい、スタート。スタート。いけ。緊張するぜ。真剣勝負。はい、ではね、始まっておりますが、ルール説明の方ね、していきたいと思います。このね、VS里姉という企画は、罰ゲームがございまして、今日ね、私勝つんで、罰ゲームは平久江さんがすることになるんですけど、このね、桧原湖には、なんとワカサギ用品が売ってるセブンイレブンさんがあるんですね。ね、結構有名なとこなんですけど、でそこで昨日なんとですね、穂先
322がまさかのね市場にもうほとんどないって言われてる322がねありましたので、それを負けた方が買うで、穂先とあとまあワカサギアイテム揃えて1万円分ですね、自腹で、はい、自腹で自腹でポケットマネーから出してください、経費じゃないですこれはというので、それを、視聴者の皆さんに、ね、プレゼントしたいと思います、はい、最後までこの勝負をね、楽しみに見ていただけたらと思います。じゃあ今回の、組んだ、タックルの説明をお願いしてもいいですか、うん、タックルはですね、まず P ラインがヒバラマックス P の 0.2 号です、はい、で可変ソケットの極み、自分はヒバラマックス可変ソケットで、はい、で延長は同じヒバラマックス延長の 50mm、はい、で穂先がですねヒバラマックス339イブシギンリミテッド、それも同じですね、これが今のねこの釣りにくい状況にはいいのではと、うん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 、ね、一緒に選びましたけども、はい、同じ穂先で、はいはい、あとはね仕掛けは2人ともヒバラマックス仕掛け、はいはいはい、5本針と5本針、はい、うん、あの魚竿見てるとボトムにしかいないような空中線がないような状況なんで、まあ、短めの仕掛けで、まあ、佐藤さんも扱いやすい、はいこう初心者にもね使いやすい短い仕掛けで、はい、あんまね長いとこうやってね外さなきゃいけないんで、そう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 ですよ、ね、これがちょっと短いのリクエスト大変なんで、うん、私に合わせていただいてありがとうございますなんでまあヒバラ湖のオーフォロックスな、まあ、1号でお互い、うんうんうん、で重りは今 5g 5g ですね使ってますけど、まあ、一般的な重りですね、ヒバラでは、うんうんうん、来たか？お、いよいよ、ほらこんな小さい、あー、釣られた一匹目取られた、これ小さいっすよ、そして開く外し来たんじゃないですか、今のはほら、いない、餌を変えようワカサギ釣りはね餌変えも大事ですから、本当にこれ手間を惜しんだらね負けですよ、落ち着いて餌を変えましょう、仕掛け切っちゃわないでくださいよ今釣れてくれるのが一番ダメージを与えるんだけどな、佐藤さんダメージもうなんか格闘ゲームみたいになってる、ヤクエさん今私この当たりに超集中してるんですけど、はい、どこ見てたらいいんですかこれ、私はここ2つを同時に見なきゃいけないなと思ってて、うん、なんかこの辺の虚無の空間を見つめつつ視界に入るようにしてたりとかってるんですけど、実際ちょっとプロの方はどういう風に先を見てるのかなって気になるんですけど、慣れない人はね、はい、あの同時に2本を見るってのは結構厳しいと思う、はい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 、うん、ぼやけますもんね、うん、はい、まあ、もう俺はこっち見てるようだけどこっちも見えてるんで動体視力で、だからどっちこっち見ててもこっち当たれば合わせられるけど、始めてっていうか慣れてない人は誘ってる方じゃない方を見てる、こっち動かしてたらこっちを見て当たりをこう、こっち誘い出したらこっちを見る、はい、っていうのがまあ一般的、あ、うん、なるほど、こっちは、まあ、誘ってる間に当たりが来ても手感度がいいそうだから、あ、それでも取れるし、あとはこっちで目感度で見て、こっちは手感度でこう聞いてる感じ、こっちは目で見て、すごいな、なるほど、これがまあ普通、はい、こっち動かしてたらこっちを見る、こっち動かしてたらこっちを見る、はい、そうしてこう交互交互に見てて、だんだん慣れますよこう、はい、動体視力で、すごいとても真似できません
いやいや、まあ、慣れですよ、これ、慣れ。よし。よし。よしよし。悔しい。これでね、こっちも、ポンと連れてくれたら。ちょっとそんなポイポイ外さないで、ちょっともうちょっとカメラさんに見てください。ちょっと20秒ぐらいなんか撮ってくださいよ。ちょっとね、ガチなんでね。くそ、その作戦にはハマらないか。嘘ですよ、なんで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 。全然反応出てないですよ。嘘なんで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 。道具全部一緒なのに。ちょっとバケツ取るんじゃないですか、カメラさん。やめて、あっち向いて。おお。子役トーナメントを取って精神が崩壊しているわけですね。そうそうそう。こっちはねルンルンだし、隣の人はね地獄だし。面白いですねトーナメント。うーん。いないか。小さすぎる。 今当たりましたよ。当たったけどついてない感じがするな。当たったんだって今。うう、ダメージがつらい。おもう帰りたい。あっちのライブウェルにするか。おい、モン吉。おい。おい、お前。来た。うわ。来たよ。さっきね、こっちも当たったんですよね。来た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 。この重さ。それは、来たんじゃないですか？こっちも来た。おっと、取ったか、ちょっと。やったよやりました。見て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 、やったよ。どうでしたか？一回当たったのをちょっと見逃してしまって、ね、何見送ってしまって、次で取れました。お父さん、はい、はい、入ってないです。あれ仕掛け？なんで？今ね、ここに仕掛けいました。ここにはさすがに今は釣れないかな。終了。はい、まずは第1ラウンド。まあいいですよね、引き数言わなくってね。里根一匹ということで、はい、私の負けでございました。はい、それに何匹ですか？7匹でした。7匹。おお、伸びませんでしたね。厳しかったですね。群れも全然入ってくる時間でも一瞬の時間を捉えましたね。さすがです。じゃあね、第2ラウンドちょっとね、場を休ませてから第2ラウンドでいきたいと思います。それでは第2ラウンドいきたいと思います。第1ラウンドは、まあ、そこそこ接戦になるかなと予想してたんですよね。で、まあ、第3ラウンドあたりで内緒のやつをね出そうかなと思ったんですけど、ちょっともうここでね、内緒のやつを投入します。何かと言いますとですね、これビルダーたちが今日ね、里姉に、まあ、せいぜい頑張ってこいよと言って渡してくれた穂先になります。こんなこと言ってないんですけど、トロさん頑張ってくださいねって言ってね、また戻してくれたんですけど、この中にちょっと秘密の穂先があるので、それセットしました。いつ発売になるかちょっと分かんないんですけど、まあ、内緒の穂先だそうです。これを使えば私もね勝てると思いますので、第2ラウンドはこれでいきたいと思います。ということで、じゃあいきましょう。いいですか？いいですよ。よーい、スタート。スタート。佐藤さんの方
かわって、そっちから入ってんのにこっちでかかったらもう終わりじゃないですかね。ちょっとなんで？まだいる。まだいる。来たんじゃないですか？来た？おい。撃たないで。撃たないで。撃たないで。やめて。ここね、ここカットでお願いします。群れはいるね、佐藤さんの方。いますね。なんでそんなに映ってんだろうね、そっち。うわ、すごい群れ。ダブル。ダブル？ダブル。群れすごいのに全然当たんない。なんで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 。でもこっちも当たってたよ。カメラさん何やってるの？おあ、ちょっとモン吉サイズいいし、いいし。サトネーが下手くそみたいに言ってるじゃん、それ。カメラ向けないよ。向けて向けて、ほら。おいた、よっおー、やっとー、魔法の穂先だね、やっぱ魔法の穂先ですね。魔法の穂先、見やすそうですね。そうですね、合わせが決めやすいかもしれないですね。そうですね、ちょっと遅れたと思ったんですよね、今ね、うん、いあれ、キャキャキャ、もう入ってきた、ほんとそっちからめちゃ入ってきた。ほらじゃーん、あーじゃーん、あ、1匹いた。よかったー。2匹とモデルだったらどうしようと思った。よいしょ、群れだ、群れが来たぞ。第2ラウンド、この群れを制した方の勝ちですね。あぶねえ、うわ、そこの縁で外れた。もういなくなっちゃった。ここでなんと制限時間が終了。どうですか、はい、結果私はですね、1、2、何ラウンドだ、2匹ですね。ここには3匹入ってますけどもね、第1ラウンドが勝つべきなんで2匹入ってます。じゃあクエさんいかがですか。12です。 12？ 絶望しかない。まあまあまあ、はい、1ラウンドよりはね釣れましたけど、はい、イベントしてね、ちょっと厳しいですね、渋いですね、うん、群れ入ってきてもすぐ抜けちゃってね、うん、はい、じゃあもうね負けが確定してしまいましたが第3ラウンドに続きたいと思います。どうしたらいいんだこれ。もう確定したなら3ラウンド目はもう余裕です。ちょっとハンデをもらいたいと思います。これはうまいっすわ。はい、ではですね、第3ラウンドということで、第1台に負けてしまいましたが、そう結果も分かってるんですけれども、ここでもうちょっとだけね、抗いたいと思います。ゆくえさん、はい、第3ラウンドは私1匹釣ったら10ポイントってことで、はい、1匹釣ったら、はい、10ポイントってことで、1匹釣ったら10匹分ってことで、1匹分、まあいいですよって言いたいんですけど、はい、3倍ぐらいにしときます。3倍で、うん、1匹釣ったら3匹分、わかります、望むところです。それぐらいで
お願いします。まさかこんなねハンデをもらう展開になるとは。その人を投影したかったんですけど、いきましょうか。はい、いきましょう。いきます、よーいスタート。はい、ピッ。サイズ勝負だったら俺負けでしたね。さっき試合時間外にね、なんか一匹いいの釣れたんですけど。意外と俺でかいの釣れないんですよ、いつも。小さいのしか。いい。いい。いい。まあ、こんなもんですよ。来たよ。今の合わせたよ。ついてるかな。絶対ついてる。ほら、やっほー、中層や。やばいな、これは。3点。3点。3点。いいな、3点システム。ちょっと1点ぐらい勝たせてもらわないと、さすがに里姉の面目が、そんなも元からなかった。まあね、秘密の穂先も使ってますもんね。そうですね。この渋い中でもこうやって差が出るって面白いですね。またこれね、ほっといてもかかんないじゃないですか。はいはいはい。それが確かに合わせ方がやっぱり差が出るかもしれない。何でしたっけ、なんかこう合わせるんじゃなくてこうでしたっけ。うん、そうそう、その穂先のね調子に合わせて、はい、こう上げるっていうのがまあ大事になってきますよね。先調子なのか同調子なのか。あとタイミングですよね。タイミング、まあ大体みんなバーンって上げてるのは大体遅れてますから、意外とこう力まないでスーッと上げた方が早いんで、慌てるとワンテンポ置いてから、はい、うって入れてからギュッと上げるのが遅いんですよ。これは力まないでこのまんまフッと上げればこれが一番早い。確かにこうなんか握るとこのタイムラグがあるかもしれないですね。そうそう、力入れるでしょその、はいはいはい。よっしゃあ、ちょっと俺も余裕こいてらんなくて、よっしゃあ、うそ。これで追いついたね、佐藤さんが3、うそ、追いつかれた。あ、こっちも来た。え、巻いてついてる、ついてない。いい勝負になってきた。いい勝負ですね。あ、うそ。あ、こっちも。逆転。なんということだ。だぞ。面白くなってきたね。面白いですね。おい、来た。6点。差が開いちゃうよ。怖いよ。いるいるいる。来た。9点。9点。やばいな。心に余裕が出てきた。来た。結構引きますぞ。うい、ダブル、ダブル、ダブル。でかい。お、でかい。でかい。引きました、やばいな、なんか追いつけないペースになってきた。いや、油断できないですよ、平倉さんは。どんどん追ってくるから。あ、今日初めて楽しい。何だったの今まで。今までくっついてしたよ。こんなに当たらないと思わなかったから、ね、なんかポイントアップになってから随分
ね、急に当たるようになってきた。これは乗ってますよ。乗ってる？乗ってますね。うおだからね、佐藤さんちょうど慣れた頃にこんな釣れるようになってね。え、コンスタントに当たりが出始めました。え、マジで？あー、ずれた。くそ。まだあれあと1分投げる。おー、なった。終了。はい、第3ラウンド終了ということで、ちょっと白熱しましたね。白熱しましたね。私も今カウンターつけてましたんで、はいはい、3倍ルールということで3倍ルールで何匹ですか？いきます27。はい、たくさん見せてください。22です。22。おー、接戦でしたね。接戦でしたね。おー、9対22。すごっまあルールはルールですから、まあ、第3ラウンドは佐藤姉の勝ちということで、はい、負けました。いやー、嬉しい慣れてきたのか。そうですね、ちょっと当たりが分かるようになってきたかなって思いも、ちょっとあったりして、はい、楽しく、楽しかった、いただきました。ありがとうございました。では終了ということで、ありがとうございました、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。第1ラウンドね、真剣勝負挑んでボロ負けし、はい、第2ラウンドはちょっと、まあ、秘密の穂先を出して、まあ、普通に負けまして、はい、第3ラウンドはなんとか私が勝ちということで、そうでした、はい、2対1で2対1ですね。ありがとうございます、はい、今日の状況どんな感じだったんですかね。今日はですね、ちょっとこの大寒波の、まあ、初日ってことで、うん、ちょっと厳しかった、ね、雪降ってね、はい、まあ濡れ待ちみたいなね釣りになっちゃいましたけど、まあ、いかにこの来た時に取るか、はい、で、まあこんだけね、すごかったっすね本当に一瞬であんだけ釣れたのびっくりしました。風深いチャンスをものにするっていうところですね。うん、あと、まあワカサギのサイズがちょっと小さかったので、さらに難しい当たりも本当ちっちゃかったですね。ようやく慣れてきてちょっと分かるようになってきましたけど、そうですね、この穂先だからこそあのちっちゃいのが出たのかななんていうふうには思いますけどね、うん、そうですね。はい、やっぱりあとはね、合わせ方、それがやっぱり大事なんで、その辺意識して釣ってもらえれば超過アップになると思います。今回ね、平久さんのこの技を皆さんにお伝えしたいと思ってね、いろいろ聞いてみたんですけど、皆さんの参考になったら嬉しいです。はい、ということで、じゃあね、終わりましたということで、じゃあ温泉でも入ってね、入りましょうかね。お疲れ様でした。あれ、ありました。罰ゲーム、何でしたっけ覚えてました。覚えてました。はい、負けた方が、穂先やワカサギ商品1万円分を自腹で買って、プレゼントということで、本当にやるんですかこれ。やだー、もう1万円やだよ。買いに行きましょう。はい、ここまでね見てくれた視聴者さんにね、そうですね、お届けしたいと思いますので、行きましょう、うん、はい、では行きたいと思います。はい、バイ。じゃあ今から、セブンさんね作ったんで買ってきます。ありましたか。買ってきました。ここのセブンさんにはね、バリバスの商品が置いてあるんですよ。すごい。はい、
選んだ商品がこちら、1万2000円分購入してきました。プレゼントの内容はじゃじゃーん、こちらマクス32になんとここのセブンでねお取り扱いあったんですねす今全国で探してる方たくさんいると思うんですけど、はい、あと何かこれともう一個はこちらです。可変ソケット、ちょっと1万円でよかったね、ちょっとね予算オーバーなんですけど買っちゃいました。これをセットで、はい、赤ですね、セットでこちらの、概要欄のねところに、ございます。応募フォームの方にね、アクセスしていただいて視聴者の中から、1名様にこれをセットでね1名様、はい、はい、セットでお届けしたいと思います。いいですね、これ皆さん、これどうせ会社の経費で買ったんでしょって思うでしょ、これどうせ会社に提出するんでしょって思うでしょ、これ自腹なんですよ、里根の里根罰ゲームはね、こんなもんね、こうしてこいですよ、これ提出できません、自腹なんですこれ。あー痛いよ、痛いなあ今日ポカしたかったくそということで、まあ、こちらプレゼントしたいと思います。はい、ぜひ今後も続けてくださいまたよろしくお願いします。はい、ということで、じゃあ最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。応募フォーム下にあるよ。バイバイ。